これからスーパーマーケット行きましょう。アルバートソン、普通に値段高いじゃん。ちっちゃいちっちゃいやつのことで高いんだけど、これが欲しいわけ。日本でない写真っていうか、そうザクロンもあるよ。ザクロンリッツ別にうまいの。どれ、このシリーズ、このリッツってなんか普通日本人の食べるこれじゃん。多分これ日本に売ってないんだよね、これ。うん、これめちゃタバスコがある。どうせ辛くて食えないんだって。やめとけって。ミディアムかな。マイルド。ミディアムだな。これほらもろっと身が入ってる。こういうのが絶対美味しい。こっちのほらペーストになってるやつが美味しいけど、なんかもう。なんかまあ分かるよ分かるよ、このゴロッと身のある方が。なんかね、弟が昼食買ったらしくてね、一緒にお供についてきたんだけど、ここはあれだね、そのままカンパチ寿司で寿司屋さんだ、トニマツ焼き鳥屋さん、ここあの広瀬香美が来てる焼き鳥屋さんで、ここの位置なんだけども、ほら先日あのアジアンマーケットとかね、ダイソー行ったのがあそこで、ここあのでっかい道のね、アルテージアブルバードっていうね、アルテージア通りだね。ね、で東京セントラルがこっち側、西側だね。でもっと行くと、だからあのレドンドビーチになるんだね。結構でっかいもの頼むなと思って、50ドル。今日もね、香港エキスプレスかな、ね、コストパフォーマンスがね、すごい優れてるからね、まあどうせなんでね、あの弟夫妻と、あとは私の明日の昼食と合わせて、だから6つ超すごい。これはすごいよな、ね、オレンジチキン、エンダーエッグプラント、3エッグプラント、すごいモリモリ、超モリモリ。だわ、すげえよな。あ、and the three small サンラータン。サンラータン？かなりね、重いんですけど。相変わらずすげえ量だな。今日はね、日経のね、納豆についてお話しするんだけども、納豆についてね、前、令和納豆の件ね、何度かあの、ね、動画にしたけども、これ、まず秋田県だよね。でこれ水戸だから茨城だよね、福岡だよね、これちょっとわからねえな、でこれもちょっとわからないな、でこれはね愛知県だよね、でお米納豆でしょ、これ水戸納豆でしょ、このこれ買ってみようか、一つ高いんだよな、ね、これ自体はこれ新潟でしょ、で愛知かな、で北海道でしょ、和歌山でしょ、九州でしょ、でこれも愛知なのかな、多分見つかんだから、だからね、以前もね動画でお話ししたけどもね、日系のスーパー行けばね、少なくとも日系のスーパー行けばね、かなりね、納豆ってあるのよ。私ね好んでね、コーヒーあんまり飲まないんだけど、なんかコーヒー飲みたいなと思ったんで、
ただ甘いやつね。だから甘いやつあるかなと思ったらバニララテとキャラメルマキアート、スターバックスのね。あと下見るとこんな感じでね、コーヒー関係売ってるね。でそういえばね、あのスターバックスの1号店って、まあ、知ってる方いるかと思うんだけども、前私動画にしたかな、1号店があって、それはシアトルにあって、でまたこのね、あのスターバックスの人魚の絵が違うんだよね。私が行った時はね、あの普通にあのお店の人が写真撮ってくれたりねしてた時期なんだよね。じゃあこれも買おうか。なんかチーズも食べたくなったんでね、買ってみましょうか。うまい棒感覚でガブリといきましょうか。これで、3ドル45、350円くらい。